ぱ早く食べないとやっぱりいけないですから、やっぱなかなか難しいところがやっぱりあるですよね。だからパンになってしまうと、はい。はい、ただ僕ちょっと全く余談ですけど、よく今の若い者は、パンばっか食べて米を食べないとかよく言われるんですけど、で僕は調べたんですよ、農水省のホームページですね、そしたら、今ですね、今は平均50キロお米食べるんですね、一人当たり、でも、前世紀はですね、まあ、3俵とか2俵食べてたんですね。で調べるともう平成元年の時点で70キロぐらいしか食べてないわけですよね。もう本当僕らのせいじゃないぞと今の60代ぐらいが一番原因作ってるんじゃないかって僕は思ったわけですよ。あれ学校給食始まってからですよ。そうですね、その時にやっぱりで、あのパン食になったんですね。そうなんですよ。でかと思って、でも小麦を調べるったらですね、小麦もあんまり上がってないですよ。たくさんちょっと増えてますけど、で一番上がってるのは肉ですね。だから食べる肉が圧倒的に増えて、食べる生産消費量ですね、肉、まあ、と、まあ、パンに変わったんですけど、やっぱりお米食べない原因を作ったのは僕たちじゃないっていうのが言いたいんですけど、はい、ごめんなさい、はい。